あるわ、雨は降るわ、超最低ね。お嬢さん、お入りになりませんか？ねえ、どうです、よろしかったらお入りになりませんか？今夜こそ何か手がかりを。お化け退治ですか？ここ数日、大門市全域で幽霊の目撃が多数報告されている。お化けって本物なの？うん、それをはっきりさせるのが今回の任務だ。あー、ボスったらお化け怖いんでしゅ。そんなことない。しかし、どうして自分たちがお化け退治をしなければならないのですか？よくぞ聞いてくれた。君たちブレイブポリスは人間と違ってお化けに対する恐怖心がないから。あた、それだけですか？それだけだ。では大門市全域のパトロールを今夜から頼んだぞ。あんな、お化け退治たさえねえ仕事だぜ。あの力説の仕方気になるな。 What？ もしかしたら佐江島総監もお化けが怖いのでは。まさか。そんなことあるわけねえだろ。そうであります。とにかく今夜から手分けしてパトロールに当たろう。了解。その夜からブレイブポリスによる大門市全域のパトロールが開始された。私らがお化けですって？いや、お化けの被害について。わー、こちらはブレイブポリスでございます。お化けの情報がございましたらどうぞ。お化け出てこーい。デーモン、デーモン、お化けが好きなのよ。今夜はお前たちに登場してもらおうか。素敵なお客がいらしてるんだからな。しかし君のような小娘が私の計画を探っていたとは恐れ入ったよ。計画を急がねばならん。魔界寄りの使者たちよ、いざ下界に降臨。ユータ、無理しなくても、パトロールは私たちだけで。大丈夫。そうだ、気分転換にラジオでもつけよう。ラジオだ、ラジオ。しかし、どうしてこんな季節に階段など。おしっこ、おしっこ。あら、かわいっ子、覗いちゃおうか。やめ、あんたたちったら。あら、あんただってあたしたちでしょ。そうだったわね。行きましょうよ。はーい。はあ、早く漏れるとこだった。気のせい、気のせい。気のせい、気のせい。気のせいだって言ってるのに。でもやっぱり怖いよ。ちょっ
通の女の子になりたい。ああ怖かった。ねえ君、こんな時間に何してるの？待ってたの。あんたをね。ああ、ゆうと肩もみ席譲り力丸の若いもんは。ああ、よしよりを大切にしろ。そりゃ大変だ。お化けってこんな顔だったかい？ユウタ、どうしたんだ？ユウタ、せっかく、ユウタ、お化けが、お化けが出たのか？ここに。ん？こちらデッカード。こちらマクベス、大門2丁目でお化けと交戦中。この野郎は。タンク子はおらんか、悪い子はおらんか。ダメだ、弾が素通りする。まるで体を持たない相手と戦ってるみてえだぜ。だからお化けって言うんじゃないの。ドリルボーイ。うわ、待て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 、カップリングタックル。うわ、消えた。くそ、ダンプソン、だ、大丈夫かな。何のクエスキー。いや、建物の方だよ。な、大丈夫か。ダンプソンは大丈夫だけど、家は壊れたよ。ああ、しょうがねえな。ん、綾子さん、どうした、ダンプソン。あ、いや、今そこに。なんかいたの？いや。さあ、署に戻って報告だ。ああ。素晴らしい。まるでお化けだよ、全員集合って感じだ。総監もパトロールにいらっしゃれば実物が見られますよ。ギク、総監はお化けは好きだけど会うのは怖いのさ。そこの二人、うるさいぞ。すいません。分析の結果、このお化けたちは質量を持たない、いわば霊体に近いものと判明した。ということは、やはりあれは、そう、本物のお化けということだ。お化け、本物のお化けか。デッカートたちはいいけど、僕は人間だからお化けに呪われちゃうよ。ん、ユータ、あれ、ダンプソンは。ああ、調べ物があるとか言って出てったぜ。それじゃあ綾子さんは2日前から戻っていないと。そうなんですよ。何でも土地絡みの不正を告発するとかで鼻息荒く出てったきり。まあ、綾子くんが 2,3 日戻ってこないのはいつものことですから、心配することないですよ。うん。その後も大門市のお化けたちは連日にわたって町を騒がせ続けた。やがった、お化けがエルメー。
ロケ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 。危ねえな。こんな夜中に道の真ん中フラフラと僕に目つけてんだ。あら、ごめんなさい。そして不安の募る大門市の住民たちは日増しにこの町を離れていった。こら待て、ハワジョン、そっちへ追い込むぞ。了解。さあ来い、挟み撃ちだ。くそ、また消えやがった。やはりな。どういうわけか、お化けはいつもこの周辺で消えている。何、神出鬼没のお化けが規則正しく三丁目で、うん、待てー、似ている。あのお化け、綾子さんと何か関係があるのか。そっちは行き止まりだ。チェンジ。さあ、もう逃がさないぞ。ゆうた、おやすみ。おやすみ、デッカード。ゆうたは疲れ切っている。お化けのせいで夜もぐっすり眠れないようだ。ゆうたがゆっくり休めるように一日も早く事件を解決しなくては。ブレイブポリスたちは事件解決の糸口を求めて捜査を続けていた。彩子さん、そろそろ戻ってきてもいい頃だな。なるほど、お化けが点で鉄道が線という。お化けが出現しているのは大門1丁目と2丁目のごく狭い範囲だ。隣接する3丁目などでは現れていない。この細長い地域に何か特別なことがあるのか。その通りですぜ、デッカードの旦那。建設を予定されていた大型レジャーランドとそれを結ぶ新路線の計画が宙に浮いている。これがその中断されている鉄道ルートです。これは事件発生場所と完全に一致する。おそらくお化け騒動に見せかけた土地買収といったところでしょう。土地買収？何でも土地絡みの不正を告発するとかで。ひょっとして綾子さんはこの事件と。そして大門市の中心にあるこの洋館、廃屋のはずなのに大量の電気が使用されている形跡がある。何者かがそこで人工的にお化けを作っている。だと、なんてことだ。綾子さんが危ない。お化け騒動で住民を追い出すなんて手の込んだ地上げね。バブルが弾けたといっても土地はまだまだ高いからね。すでに大正地区の住民のほとんどは出ていった。計画はもうじき完了だよ。
科学の地上げ屋マギーデーモン。彼の開発したプラズマ発生装置は大気中の元素をプラズマ化し、空間に疑似的な物体を実体化できるのだ。そう、私の作るお化けは本物同然、まさに芸術なのだ。そんな芸術はない。本当にいい記事のネタをくれて感謝するわ。あいにくだが君には死んでもらう。計画が終了次第この屋敷は爆破される。そこから出てくるのは犯人とおぼしき謎の小主体、つまり君だ。また出た、あのお化けだ。しかしこいつは一体。え、助けて。そうか、あやこさん、それを伝えるために。それじゃあさよならだ、お嬢さん。お化けになって出ないでくるよ。あ、またお前か。待て。くそ、なぜあいつだけ言うことを聞かん。ブレイブポリスだ。何、どうしてここが。遅いぞ、タクソン。すいません、あやこさん。こうなったら貴様もあの絵を食ってやる。あれだ。なんだあの光は。わあ、大きなお化け。あいつはお化けなどではありません。人工的な電気の塊みたいなものよ、あやこさん。どうだ、私の作り出した芸術作品ヌエはブレイブポリス勝負だ。みんな合体だ。了解。全然かビューズファイヤースーパービルドタイガー。何？巨大化した。お前たちが攻撃すればするほどそのエネルギーを吸い取り、ヌエは強力となる。スーパービルドタイガー。このパワーはお化けより立ちが悪いぜ。勝ち目がない。じゃあどうするの。スーパービルドタイガー。チケットしやすぜ、シャドウム。何？大丈夫か？やつに電流が通じるなんて。勉強不足ですね。そうか、やつが電気の塊だとしたら、もっと強い電流を一気に流せば過電流で一気にショートさせるのか。ファイヤーソードローリングサンダーだ。ボス、合体命令を。いくら合体したとて同じことよ、くたばり。ファイヤーソードローリングサンダー。ダねえ、私の映画。ぬえ。これで街も元通りだね。ユータも安心して眠れるな。事件解決。
私もいい記事のネタができたわ。しかし彩子さんはすごいですね。え？自分そっくりのお化けを作って知らせようとするなんて。でもなかなか気づかなくてすみませんでした。え？そんなことしてないわよ。だってあんな状態で何にもできるわけないでしょ。冗談はやめてください。自分は確かに。じゃああのお化けは、もしかしてそれ座敷わらしだったりしてね。座敷わらし？よく古い家なんかにいるお化けでね、その家を守ってくれるんだって。なるほど。まさか。泣いているの。あくびしただけさ。もしかしてママに叱られたの？Oh, no. 違うよ。街中ピカピカのお祭り騒ぎ、ジェットコースター、星が今夜集まるよ。水金地火木、とってめがいい。僕がばかりを狙った強奪事件が連続発生。その捜査に協力を買って出た東堂さんは古い車を大切に乗っているカーマニアだった。これで犯人をおびき出して一気に逮捕のはずが、反対に車ごと東堂さんがさらわれちゃった。どうしよう。次回、勇者警察 J デッ